よく言うんですけど、日本の歴史の教科書を見ていくとですね、大体白人はいい人になってるんですよ。ね、戦国時代に日本を占領しようと思ってやってきた宣教師は、なんかキリスト教を布教するいい人みたいになってるわけです。ね、なぜか幕末にね、奉還外交やってきたペリーもなんとなくいい人で、で、戦後やってきたマッカーサーなんか日本民主化した神様ですみたいになってるわけですよ。で、一方で、同時代の豊臣秀吉は、ね、朝鮮出兵したダメな人でしょ。ね、東条英機は極悪人でしょ。ね、そして、徳川慶喜はなんか逃げた将軍みたいになってるわけですよ、ね、全然日本人を皇帝に描かずに、なぜか外から入ってきた人たちはみんないい人になってるわけです。コロンブスとかもそうなんですよ。冒険家とか言われてるんですよ、ね、悪く言えば侵略者だし、悪く言えば海賊だし、ね、そういったものをなんで皇帝的に描くんですか。もちろん光を当てるのもいいかもしれない。しかし影の部分もちゃんと見せないと。なんで日本人は影の部分だ、日本の偉人は、日本の歴史上の人物は影の部分ばっかり見せて、ね、光を見せないんですか。東条英機さんだってユダヤ人の命とか救ったりしてるわけですよ、ね、ユダヤ人の亡命に許可したりとかですね。なんでそういうプラスの面に光を当てないんですか、ね、だから明らかに歴史が日本人にとって都合悪いように変えられてるわけですよ。そんな教科書でずっと学んでたら、そんなの日本に対する考え方がねじ曲がるに決まってるじゃないですか。日本はダメな国だと、西洋が正しいんだ、アメリカが素晴らしいんだと、ね、だから未だに国連とか G7 のサミットとか、ね、そういったものがなんかすごい偉くて、そこで決まったことは絶対だみたいな、なんかそういう服従、知らず知らずそれに従わなきゃいけないみたいな意識がないですか皆さん、ね、日本人が考えたことじゃなくて、なんか国際会議で決まったりアメリカが決めてきたりしたことが全部正しいという感覚ないですか。こうですよ。こういったものをもう一回我々立ち止まって考えないといけないんです、ね、今の日本の状況を見てたら、ね、さっき言ったようになんか外で決まったことがもう絶対なわけですよ。例えば国連で地球温暖化がダメだと、ね、CO2 排出削減だというふうに決まったらもうそれが絶対なんですよ、ね、でそれをずっともう国際会議で決まるでしょ。だから次はそれをメディアがずっとヘビーローテーションで流すわけですよ。ね、でもうノーって言ったらなんか怒られそうな空気ができる。そしたら国会で法律ができて予算がついて、ね、でそれやらなかったら罰金払えみたいなですね。もうそうなっちゃったら抗えないじゃないですか。でも世界にはいやいやと、地球温暖化は CO2 が問題じゃないんじゃないかとか、いや実は大きな流れで見たら寒冷化に向かってるんじゃないかとかですね、ね、そういった意見もあるわけだけど、そういった意見、そういった情報が流れてこないわけです、ね、一方通行そうなんですよ。そうでした、ねね、大丈夫だ大丈夫だと思っちゃいましたけど、ね、どこも反対しませんね。政党は唯一我々、まあ、党って言っても一人しかいないんで、ね、多数決なんかしてもですね、ゴミくずみたいなもんですけど僕らは、ね、けど我々はおかしいと言い続けますよ、はい、だってね、あんなもんね、国民のほとんどちゃんと聞いたらいらないっていうに決まってるじゃないですか。だって日本にそんな大きな差別感がないんだから、ね、わざわざそんなものを作って、で法律作ったら次どうなるか、そこにね予算がつくんですよ。またアホみたいに、でいつか来た道ですよ。男女共同参画だ、ジェンダーフリーだってやってたでしょ、ね、でそうやってなんかそういうのが通るとですね、でそれを大体日本人が言い出したんじゃないですよ。もう一回言いますよ。国際会議で勝手に決めてくるわけ、アンポンタンが、ね、でそれがマスコミで、ね、もう時代の流れはこうなんだ、 SDGs、アジェンダフリー、全部横文字 ね、MCB 横文字ですね。横文字はダメなんですって、ね、また今度武田邦子先生が来て多分言ってくれると思います。大体ね、知らない言葉でね、日本人を煙に巻くんですよ、ね、そうやって、ね、空気作って法律通して、でまたそれを啓発しなきゃいけないとかって言ってですね、で今だって日本中に男女共同参画センターってあるでしょ、ね、でアイヌをなんとかするウポポイとか作っちゃうでしょ。でまた LGBT 改革とか作っちゃいますよ、アホだから、ね、でもそれが決まってるからって言って我々がそこから騒いだってもうどうしようもないわけですよ、ね、だから今反対しとかないといけないって言ってるわけです。でもこれね、もう一日が万事なんですって。もうこんなのね、もうね、ドリフのコントと一緒、ね、もう大体パターン一緒なんですよ、ね、でもね、ずっと見てたらね、僕らの人ってお笑いでしかないわけです。だからこういうことおかしいっていうことをちゃんと
ね、噂レベルじゃなくてしっかり裏を取っていけばいいんですよ。で見ていきましょうね。もう今回もね、無理くりね、自民党で通されて、で法案提出されて、多数決は絶対勝つんだから通っちゃいますよ、勝つけどね。で通った後にどういう流れになるかですよ。予算つくんですよ、新興法だとかね。でなんかもうあのジェンダーレストイレとか作っちゃうわけですよね。もう最悪ですよ。もう私はもう心が女子だからって言って、僕おっさんに僕は女子トイレとか入っちゃっていいよってなっちゃうわけですよね。でそれ違うって言ったら、いや私の内心をね侵害したと、私は女子だと思ってんだからという風にね、行き過ぎるところまで行ったらそうなりますよ。外国でもそういう問題があって裁判が起きてですね、なぜか注意した方が負けるっていうですね、そんなことになってからしまったって言っても遅いんだから、だから今反対しとかないとダメでしょということですよね。アメリカの大使までそれ作れ作れって言われてね、 G7 までになんとかっつってですね、で無理やり提案してどうするんですかね。ちゃくちゃですよ。だからもう今日本に主権がないんですね。だから我々日本を取り戻そう取り戻そうって言うんですけど、それはですね、主権を取り戻して日本のことは日本で決めさせてくれですよ。でしょ。で足立区のことは足立区でちゃんと話し合って決めさせてくれですよ。こうやって地方自治とか国家主権というものをないがしろにしてですね、何でも横文字に変えてね、グローバリズムだとかね、グローバリストが言うことが正しいんだみたいな、そんなのおかしいと。これは日本だけじゃなくて世界中でそういう声が上がってるんですよね。日本でどういう人たちがやってるか知らないんですけど、今度5月の20日から明後日ですよね、世界同時にやるわけですよ。そんなのおかしいと。グローバリストたちが勝手に決めてね、各国の意見を聞かずにね、どっか世界のなんとか会議で決めたことが全部各国に命令されたらおかしいんだっていうですね、イベントがあるんですよ。 We are ready っていう書いてありましたよ、さっきネットで見たら。私たちは準備、戦う準備ができてるぞということですね。これ日本だけじゃないんです。世界中で同じことが起きてて、海外の人は日本人よりも気づいてる割合が多くて、実際運動してるんですよね。日本人ですよ、いつまでもボケーと寝てるのはね。だからそれをちゃんと気づいてもらうっていうのが私たちが言ってる教育っていうことです。教育っていうとおかましいかもしれないけど、要は情報提供でありね、国民運動ですよ。それをやりたいと言ってるのが参政党です。これは国でもやりますけど、僕は国政でワンワン一人で騒いだらダメなんですよね。125人ね、台東区の吉岡君も来てくれました、吉岡君も来てくれましたけどもね、こういう人たちがそれぞれの地域で毎日コツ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 駅に立ってですね、ここだったら深井さんが竹塚の駅の前に立ってこういう話をしてもらえばいいんです。最初は誰も聞いてくれないと思う。でも絶対やり続けてれば5年10年かけて変わりますから、その起点を作っていきたいんですよ、参政党でね。でもし梶さんがいなかったら、この足立区では誰もそんなこと言わないと、みんな空気読んで LGBT 法案賛成とか言っちゃうわけですよね。それで空気を読めば僕も賛成したい気持ちもありますよ。だって一人だけ反対するんだからね、すごいお前空気読まれやったなってなっちゃうじゃないですか。もうしょうがないですよね。はい。でもその一人がいるおかげでね、国民の一定数以上はそんなのおかしいと思ってるんだから、その受け皿を作るっていうことが僕は健全な民主主義を支えるっていうことだと思うんで、空気読めようと言ってみんなが同じ考えになるのはこれ全体主義って言うんですよね。参政党はアンチグローバリズム、アンチ全体主義なんですね。とにかくそれぞれの人が自由にも発言ができて、もちろん暴力行為とかね、妨害行為とかそんなのはダメですよ。でも自由な言論が保障されてて、ちゃんと思ったことが発言できると、それによってね、被害を加えられないということにしとかないと、またいつか来たうちみたいに大東亜戦争を待ってみたいになりますよ。政府が言ってることに反対だって言ったら警察連れてかれて、それで拷問されるとかだっていいんですかって話ですよ。